エアコンの試運転では室温を16度から18度に設定して10分程度運転し、部屋が冷えることを確認した上でさらに30分程度運転を続け、水漏れや異常な音、異臭がないか室内機と室外機の周りなどをチェックします。夏場はエアコンの設置や修理が集中するため、異常が確認された場合は早めに買い替えたり修理したりするよう呼びかけています。またクリーニング専門業者は業者の数も限られているとして、夏日を迎えた地域では試運転してチェックをしてほしいと話しています。